いっちゃうよ。はい、皆さんこんにちは、セナです。今回ですけども、今回はアーキキャドウェア、まああるねモデリングソフトからツインモーションにインポートした時にですね、こんな感じ透明になったりですねすることが結構あると思います。で、僕は今までねこれで結構悩まされてきたんですけども、何かしらね僕がいじってる時に自分で解決することができましたので、これを皆さんに共有できたらなと思います。それでは早速やっていきましょう。でも早速やっていきますね。はい、やる方法ね、解決する方法はこの一つです。まず T でね、ショートカットの T で、皆さんこれされてるんでね、 T でマテリアルピッカーを押してください。で、そこからこんな感じでね、バスタブだとクリックします。クリックした後に、はい、こっからねセッティング行っていただいて、ここの5つある中の2サイディで、これって何なんやっていう方は結構いらっしゃると思うんですけども、こちらはね、実は2サイディどの方向から見てもちゃんとマテリアルを見えるようにしますか、オンオフっていう話なんですね。だからそういうことなんで、オフにしてると、これはされないわけです。これ特に曲面の時であったりとか、他となんか関与してどうしたらいいんやって、なんか多分ツインモーションが迷ってる時にですね、消える現象だと僕は認識してましてね、例えばまあこういうバスタブ以外にここのね、はい、ドアのね、ここね、ここいつも透けるなって皆さん思ってなかったですかね。あとはトイレのシンクなんかも透けることあるんですけども、今回は透けてないですね。なんで、はい、今回まずこれを解決していきます。はい、これクリックしてセッティング行って、この2サイディドオンしたらこんな感じで、はい、綺麗に、もうこれが多分皆さん求めてたこの姿なんですけども、普段多分できなかったんでね、これを知れた方はかなりラッキーというか、かなり嬉しいと思います。で、あとはこちら側もね、こいつも、マテリアルしっかりできていないので、ここクリックして2サイディドで、はい、こんな感じで超リアルなね、建具を作ることができます。で、これも全てそうです。全部そうです。全部これだけで解決します。簡単に言うと本当にこれだけなんですよね。これだけなのに知ってなかったら何もできないっていうね、この無力さね。はい、ここもね、はい、こんな感じでね、一旦全部やっておきましょう。こういう窓とかそういう関係は全部やっておかないと何もできない。全てね、なんか偽物感で終わっちゃうので、これは絶対にやっておくことをおすすめします。はい、それ以外はもう OK ですね。はい、こんな感じでね、今回は皆さんの常日頃から悩んでいたと思います、こういうね曲面とか、シンクとか窓枠とかね、そういうところが透けてしまうという現象を一発で解決していくよという回でした。はい、ということで今回の動画結構ためだったんじゃないでしょうか。ということで今回の動画は以上になります。今回もご覧いただきありがとうございます。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございます。